こんにちは、森本です。今回のテーマはテクノミュージックとハウスミュージックの違い、これについてですねお話しさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、今回のテーマなんですけども、私はですねちょっとありがたいことにこの長年 DJ ができる環境にいるので、今まで多くのですねクラブ初心者の方と、出会ってきました。そしてですねよく聞かれる質問がですね今回のテーマの、内容ですね。これがですね本当にトップクラスにですね質問される回数も多くて、まあ回答に困ってですねもうであったりとかうーんととか言って、首をかしげてですね、まあそしてなんとなくこう絞り出して、回答してもですね、まあ質問してくれた方々のですね疑問をこう払拭できていなくて、どういうこと的なですね顔でですねなんとなく分かりましたみたいな、ありがとうございますっていう風にですねお礼を言われるんですけども、やはりこう納得してる顔もしてないですし、まあ僕自身もですね全然腑に落ちていない状態でまあ会話が終了するっていうことがですねまあ結構あって、そんな全く生産性のないまあ質疑応答をですね今まで繰り返しておりました。これはですね僕だけかなと思ってたこともあるんですけども、やっぱり全くそうではなくてですね、他の DJ の方もかなりこう首をかしげていて、まあ、回答にですねこう悪戦苦闘している姿を何度も見ました。なので今回はですね、じっくり、しっかりとですね時間を使ってですね考えた私、森本的考察によるこのテクノミュージックとハウスミュージックの違いをですねお話しさせていただきたいなと思っております。まず最初にですね覚えておいてほしいことがありまして、それはテクノミュージックとハウスミュージックがそれぞれ別の都市で、黒人がですね誕生させたということです。まずはですねテクノミュージックよりもですね少しだけこう誕生が早かったハウスミュージックの話をさせていただきたいと思います。ちなみにこの辺の年代とかに関しての詳しい情報はですね、以前僕がこの YouTube チャンネルでテクノミュージックの歴史をですね解説した動画にて、お話しさせていただいておりますので、よかったらまあその動画も見ていただければより深く理解していただけるかと思います。というわけでですね、ハウスはテクノより少し年上となります。そしてそのハウスが誕生した都市はですねシカゴとニューヨークとなります。それぞれがですね共鳴していて、まあ影響を与え合いながら自分たちのオリジナリティを追求しながら、この2つの都市で少しずつ、違う特徴を持ちながら発展していきます。なのでその買った曲のですね詳しい情報を調べていくと、こうニューヨークハウスとか、まあ、シカゴハウスなんかのですね都市の名前がついていることが結構あるんですけども、それはその楽曲のルーツ的なものや、まあ、音の雰囲気などをですね言葉としてイメージしてもらうために使われているケースが多いです。そしてテクノの発祥の都市は、こちらはデトロイトとなります。ブラックミュージックに詳しい方なら、まあ、デトロイトって聞くと、まあ、ブラックミュージックのルーツであったりとか、まあ、マイケル・ジャクソン、レイ・チャールズ、マーヴィン・ゲイであったりとか、まあ、ダイアン・ロスなどのですね、超重鎮アーティストをこう頭に浮かべる人も多いかと思いますが、あの有名なモータウンというですね、すべての音楽にこう影響を与えたと言ってもですね、まあ、言い過ぎじゃないぐらい、まあ、歴史的なレコード会社があった都市となります。まあ、これがですね、どれぐらいこうやばいレコード会社かと言いますと、ビートルズ全盛期にですね、ビートルズを争ってですねビルボードで1位を取ったり、まあ、ビートルズのメンバーにモータウンのファンだと公言させてしまうぐらいめちゃくちゃこう影響力があって素晴らしい楽曲を発表してた、レーベルなんですね。というわけでですねデトロイトはやっぱり音楽の都市としてですね有名だったんですが、まあ、新しい音楽の発信としてですねシカゴとニューヨークに遅れを取ってしまいました。しかし、まあ、遅れを取りながらも無事にデトロイトでテクノっていう音楽がですね誕生しました。もちろんこのテクノの誕生にはシカゴとニューヨークで誕生したこうハウスの影響はですねすごくでかくてですね、まあ、強く影響を受けているんですけども、なぜなら当時シカゴとニューヨークでハウスミュージックを誕生させ、まあ、引っ張っていった、まあ、代表的な有名な DJ がいっぱいいるんですけども、こういった方々がですね、これからテクノを誕生させようとしていた、まあ、デトロイトの DJ たちとですね結構仲が良くてですね交流があったんですね。という感じでテクノとハウスの誕生した都市の違いをですねちょっと説明させていただきました。続きまして音の特徴ですが、テクノもハウスもですね両方とも結構似ているので、ここがですね一番理解をですね難しくしているところなんですね。なぜこの2つのジャンルの音が似ているかと言いますと、まあ、ゲイディスコであったりとかイタロディスコなどのですねクラブミュージックを基盤にですね新しい形として発展させた時期が非常に近かったからなんですね。特にですねシカゴとニューヨークで発展したハウスはですね、まあ、ディスコミュージックのゲイディスコの方ですね色がすごく濃く出ています。もちろん今となってはですね
このディスコミュージックのサウンドがこう色濃く出ていないものもたくさん存在していますが、ハウスの起源的なまあサウンドとしてはもうこのゲイディスコミュージックのこのサウンドがすごく色濃く出ている楽曲というところでですね、一旦ちょっと受け入れていただきたいと思います。そしてテクノですが、ハウスに対抗してというわけではないんですが、テクノもゲイディスコであったりとかこうイタロディスコなどのこのクラブミュージックを基盤にしていますが、テクノはですねゲイディスコサウンドというよりかはですね圧倒的にこのイタロディスコのサウンドでもよく使われているシンセサイザーのサウンドをですねメインに使っております。どうやらクラフトワークや YMO なんかのシンセポップであったりとかテクノポップを聴いている DJ がですね当時のデトロイトには非常に多かったようです。なのでハウスとテクノの楽曲で使われているこのリズムパターンはですねゲイディスコであったりとかイタロディスコなどのクラブミュージックを基盤にしているので、まあ、非常に近いんですけどもサウンドの基盤がこう全く違うっていうところですね。ハウスはこう生音っぽいこう有機的なサウンドをすごくルーツにしてます。生音っぽいってことですね。でテクノはですねシンセサイザーを使った、まあ、機械的ですごく無機質なサウンドをルーツにしております。なので最初はですね使っている機材も結構違っていたんですけども、まあ、テクノの人気がですね少しずつ高まっていくタイミングでハウスもですね、テクノが使っている機材を使うようになっていきます。理由は機材がすごく安いのにめちゃくちゃかっこいい音が出ているっていうことをですね、まあ、テクノの楽曲を聴いて気がついた DJ たちが、まあ、テクノと同じ、まあ、かっこいい音を出すためにテクノで使われているような、機械をですね使い始めたっていうところがあるらしいです。もちろんその反対のこともあります。ハウスで使われている機材をですねテクノに取り入れていくこともあります。もちろん、まあ、ハウスの方がお兄さんなのでベンチマークじゃないですけども、まあ、一つの、指針としてですね、そういった、ハウスで使われている機材と、サウンドっていうところがあったんだと思います。つまりこうやってですねテクノとハウスがそれぞれのサウンドの出発点を持ちながらお互いにですね自分たちが入手できる程度の価格帯の中で最もかっこいいサウンドをですね追求していたんですね。そしてテクノとハウスがお互いのいいところをですね吸収し合って同じ時代にどんどんこう発展していったんですよ。そしてアメリカのですねデトロイト、シカゴ、ニューヨーク、この3都市でですね発展していったこの最新の音楽ジャンルがですねイギリスを中心としたこうヨーロッパへですね飛び火するんですね。そこでこうイギリスやドイツをですね中心にヨーロッパ各国がですねそれぞれの解釈でさらにテクノとハウスの音をですね発展させていくんですね。ここで重要なのがテクノとハウスがですねヨーロッパでさらに発展していったっていうところなんですね。なぜここが重要かと言いますと、ロックミュージックなんかでもすごく顕著なんですけども、ブラックミュージックをですね、上手にこの白人ならではのこのフィルターを通して、すごく綺麗にですね、ろ過した状態に持っていって、出すサウンドがですね、すごく、上手ですし、しかもかっこいいんですね。ローリングストーンズもですね、もともとはブルース的なブラックミュージックをベースにスタートしていったバンドなんですけども、どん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 そのイギリスらしい音に変わっていって、アメリカのこのロックとはちょっと違う感じになるじゃないですか。そしてですね、ビートルズであったりとかオアシスなんかも聞いてもですね、ブラックミュージックのルーツをですね、彼らのロックにあんまり感じないと思うんですよね。それはですね、彼らがまあ素晴らしいフィルターを通してですね、綺麗にろ過したっていうことがですね、原因だと思っております。僕はですね、同じようなことがテクノとハウスでも起こったとこう思っていて、その発展の途中でですね、よりこう無機質なシンセサイザーサウンドがですね、前面に出てきたんですね。なのでここでさらにこのテクノとハウスの違いが説明しにくくなっていくんですね。音がどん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 お互い近づいてくるので、なのでテクノとハウスがまあ時代時代でこのトレンドになったサウンドであったりとか楽曲の特徴なんかをですねお互いに取り入れ合ってですね発展していくことがですね引き続き継続しています。これに関しては本当現在も変わらず継続している状態になります。なのでこの2つのジャンルの音がですねどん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 こう近づいてきているのですごくこう見分けがしづらいんですけども、まあサウンドの出発地点はそういう風に違いがあるっていうことをですねちょっとだけですねこう受け入れてそのまま、次の話を聞いていただければと思います。そして最後にですねテクノとハウスの思想的なお話をさせていただきたいと思います。テクノはですねメッセージ性が非常に少なくて聞き手の捉え方にですね非常に高い自由度を与えております。なのでその人の気分でハッピーに聞こえても悲しく聞こえてもまあいいと思っているわけなんですね。そういったこともあり、テクノではメッセージ性のある歌であったりとか歌詞がですね基本的には存在しておりません。それに対してハウスはですね前向きなメッセージがですね感じられる歌であったりとかメッセージが結構多いです。
ヒップホップであったりロックやブルースみたいにですね、悲しみも喜びも全て共感してくださいっていう強烈なメッセージはハウスにもないんですけども、やはりこの幸せっていうそういったところをですね、感じられるように作られている楽曲が結構多いです。これがですね、大きな違いかなと思います。従いまして、今まで私が喋ったことをですね、すべてまとめますと、ハウスはシカゴやニューヨークをルーツにしていて、サウンドがですね、すごく有機的っぽくてですね、まあ要は生音ってことですね、幸福感を感じさせてくれそうな楽曲だと思ってください。そしてテクノはですね、デトロイトをルーツにしていて、サウンドは非常に無機質で、その曲からまあ誰が聴いてもわかるような感情的なものがですね、まあ伝わってこない楽曲だと思ってください。こんな感じでですね、言い切ってしまうと反対意見をですね、いっぱい指摘されそうで、まあ大変怖いんですけども、テクノとハウスの初心者はですね、もうこの解釈を入り口にしていただき、少しずつ答え合わせをですね、その時その時しながら、ご自身の解釈にたどり着いていただければいいかなと思っております。まあ最終的にはその人に託すのかよ、みたいな感じで言われるかもしれませんが、まあこういったアート的なものって、まあ明確にこうこうっていう数学的なものはないので、まあその人の、感受性的なものがすごく大きいかなと思います。なのでこのリカルド・ヴィラロボスとかっていうすごく有名な、ハウス DJ、テクノ DJ と思っている方もいらっしゃると思うんですけども、この方はテクノも、まあ、全て含めてハウスミュージックの、バージョン違いでしかないっていう風にですね、言い切ってしまって、まあ、全ての曲はハウスだっていう風なぐらいの大きなこう解釈をしている人も中にはいるので、まあ何とも言いづらいんですけども、まあ、一般的なあの意見としては今回私が話した内容に近いものが多いんじゃないかなと思っております。いかがでしょうか。皆さん、意見あれば教えていただければ幸いです。というわけで今回の動画は以上となります。どうもありがとうございます。これからも新しい動画をですね、どんどん作っていきたいと思っておりますので、応援していただければ嬉しいです。チャンネル登録していただければ新しい動画がですね、アップした際には連絡がいくようになっておりますので、ぜひぜひ、登録の方もお願いいたします。それではどうもありがとうございました。